初めて会った時、私はあなたにひどいことを言っちゃったよね。あなたは決しておもちゃなんかじゃない。私といっぱい遊んでくれて、いろんなことを教えてくれて、一緒にいてくれて、あなたは私の大切なお友達でいいのよね。ずっとずっと地下室で暮らしていたんだもの。少しくらいの遅刻なんて次は許さないよ。私で遊ばないで、私と遊んでよ。課題って何？つまんなそうだし、無視してもいいよね。無理やり外に出ればよかった。